これらは消しゴムとそのケースなのですが、これが取られてしまいました。なぜ取れてしまったか、皆さん一番気になるところだと思います。その理由が今回判明したので、皆さんにお伝えしていきます。なぜ取れたかというと、僕が取ったからです。はい。もしも僕が取れなかったら、これは取れてなかったってことになると思います。なので、これは僕が取ったってことで、解決したということになります。